はい、続きです。やっぱり取ります。卵をこうやってね、よく溶いてあげて、これだね。ここはもうさばっと乗せただけですね。オリーブオイルがたっぷりあるんで、よく周りもやっておいてあげて、あまり多すぎてもダメだからね。ほんとこのぐらいのホタルビぐらいでね、ゆっくりと、ゆっくりやれば絶対に激しく焦げつかないですからね。ゆっくり入れてあげましょう。でまあこう全面に乗るようにしましょうね。フレンチトーストなんかもこうやって僕作りますよね。パンをただね、ここに入れてあげてやるわけですけどね。上から冷たいもの乗りましたから、今この卵焼きがね、ゆっくりと固まってきてるんでね。で、ちょっとこう端を動かしてます。チンしても温まるけど、それだとね、あんまり美味しくないよね。こう上でふわふわってこうなるぐらいまでね、やってやりましょうね。で、こうふわふわってなったなってなったら、それを空中で無重力状態で一回転するようにベクトルを加えてあげて、よいしょってやるわけですね。そうすると、うまそうじゃろ。ここにマヨネーズとケチャップで味付けてやると、なんとお好み焼きになります。ケチャップはいらないね。マヨネーズとお好み焼きの具でね、やるというね。これで十分美味しいですね。で、上から下の方に舞ちゃんに持ってきてました。ごぼうの袋、参ったな、どうしよう、取り上げられない。やっぱこうなってからも弱火でやっていけば焦げないですからね。で、これをパパパパーン、パパパパーン、パパパパーン。おい、ケーキ入刀かよ。この前切ってあげてね。でも卵半分でしょ、これでね。ちょうどいいぐらいですね。マユキャプチャー入れるよ。どこ行ったの？マユ。まあいいやね。もうこれでご飯一丁ありですよね。それで2品目食べて、人生ハッピーですな。ということで、野菜炒めのオムレツ風仕立て直しでございました。はい、じゃあね。